皆さんこんばんは。玉木のスポーツジャーナリズムの時間がやってまいりました。MC のスポーツライター小崎です。このチャンネルはスポーツ文化評論家玉木正之が送る既存メディアとは異なる視点でスポーツの真の問題点を取り上げ考える番組です。今週はこれまでの2ヶ月間の振り返りということでお話しいただきます。コメンテーターの玉木正之さんです。よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。よろしくお願いします。はい、お願いします。これ玉木のスポーツジャーナリズムを2ヶ月続きまして、いろんな話題が飛び出す中で、ちょっと見ている人にも分かりにくいところもあったかなとかね、もう少し詳しく説明したいなっていうようなところをいろいろ思ったことがあったので、今日はゲストなしで、今日はというよりもこれから3回かな、ゲストなしで、私がいろいろ面白いことを喋りたいと思ってます。皆さんスポーツのことはね、よくご存知で、好きな人はもう毎日大谷のバッティングを朝から見てる人もいるだろうし、夜になればもうなんかのスポーツのYouTube が何か見てる人もいると思うけれども。野球をね、今ね、もうほぼ中継してますよね。ですよね。でも、本当にスポーツって何って聞かれて、答えられますってご質問したいんですよね。スポーツ意外とね、知らないっていうかね、我々の学校で学んだのは体育ですからね。ですから、サッカーっていうのはなんで足だけでやるんですかなんて聞いたところで、学校の先生はね、つべこべ言わずにグラウンドに走ってこいっていうのが体育の先生ですからね。ところが、スポーツってやっぱりその奥行きの深いものすごく面白いところがあって、で、これまでもその奥行きの深い面白いところに何回か触れて喋ったことはあるんですけど、そこを詳しく喋りたいというふうに思って、今日第1回目の企画は、としては、スポーツは民主主義からしか生まれないってことですね。そう、スポーツは民主主義からしか生まれないって、すごいでしょこれ知ってる人ね、意外といないですよ。で、私もね、スポーツライターという肩書きを名乗ってから、名乗ったのがね、25歳ぐらいの時ですから、40歳過ぎるくらい、ギリギリかな、まで、それを知らなかった。それを知ったのは、この本ですね。どうしたこれで見えるかな、田木浩二さんという方のスポーツを考える。この本はものすごくいい本です。これはもうぜひとも読んでほしいんだけれども、この中で、ユダヤ系のドイツの社会学者、ノルベルト・エリアスっていう人の意見が紹介されていて、要するにスポーツは民主主義社会からしか生まれないということを言ってるんですね。これは私にとってものすごいショックでしたね。というのはそんなこと考えたこともなかった。おまけにね、それまではどう思ってたかというと、例えばスポーツがよく発展したというか、そういうスペース、場所っていうのを世界史的に見てみると、まずは古代のギリシャなんですよね。古代のギリシャで古代オリンピックが、盛んに行われたと。で、近代はイギリスなんですね。イギリスでいろんな近代のスポーツが、ルールができたり、組織が生まれた。そうしたら、なぜそこで生まれたのかっていうときに、古代のギリシャはやっぱりすごく裕福だったっていうんですね。オリーブの生産であるとか、オリーブオイルだとか、それからオリーブを貯めるための陶器ですね。壺。それからアテネの造船技術とかね。そういう技術が素晴らしくって、古代ギリシャは経済的に非常に発展したと。いうことを言われて、そこで余暇が生まれたと。その余暇にスポーツが行われたんだっていうのが、今でも書いてる人いますよ。で、私もずっとそう思ってた。で、おまけに近代、イギリスもそうなんですよね。イギリスも、そう、世界でいち早くね、産業革命をやって、で、大きな、工場を作って、お金を資本が蓄積されて、そこで余暇が生まれた。余暇が生まれたからスポーツが生まれて、スポーツの組織が出来上がってきたっていうのが、今でも書いてる人います。ネット見て今でも出てます。ネットにも。
はい。これでもよく考えたら嘘なんですよね。というのは古代のこうギリシャなんかで考えたら、古代のギリシャよりもよっぽどペルシャ帝国の方が金持ちだったし、町もでかかったし、すごく裕福だったというのは、これはもう貿易が多かったですからね。そう。これあれですよ、アレキサンダーの映画がいた、リドリー・スコットの映画なんで、アレキサンダーがペルシャ帝国までバーッとこう攻めていくわけですよ。はい、その時にその豪華絢爛な街にびっくりするんですよね。でもそういう古代ペルシャのその裕福な社会では、なぜスポーツは生まれなかったのか。余暇はあったはずだろうと。でも生まれなかった。それは同じようなことが中華帝国、例えば中国ですね。漢とか唐とか元とか明とか秦とか。かなり文化的には高かったはずですね。高かった。文化的にも高いし、おまけに経済的にもね、まあ今で言う、GDP で言うと、近代イギリスなんかよりもよっぽど上だったんですよ、最初。はるかに上だった。ところがまあ、イギリスが抜くんだけれども、でもそのはるかに上だった時の中華帝国が、なぜスポーツを生まなかったのかっていうようなことが疑問だった。それを全部そのノルベルト・エリアスという社会学者が、これ民主主義の社会でないと、スポーツは生まれないって言ったんだよ。これはすごいなと。確かにそういえば古代ギリシャ、これは民主主義がこう非常に広まったところだと。近代イギリスも民主主義が広まったところだと。なぜ民主主義が広まったら、スポーツが生まれるのかっていうと、これ面白いんだけど、民主主義って一体何って考えるときに、小崎さん、いじめよう。答えられます民主主義社会ってどんな社会って一言で言えって言ったらどう言います一言で。一言で、どんな社会民主主義社会で一番大事なことはあって。政治的に言うと、多くの大きな意見の中に小さな意見をどうやって取り入れるかという社会ですね。いろいろ難しい一つの要素を言っていただきました。これね、伊沢さんの番組、伊沢元彦さんの番組、逆説チャンネルなんか私も出してもらったんだけど、その時に伊沢さんなんか言うては、フランス革命の時の自由平等博愛っていうのがあって、その中の一番大事なのは平等であると。民主主義の中で、その平等の中から出てくるっていうような言い方もされてるんだけど、このノルベルト・エリアスの意見で一番すごいなと思ったのは、暴力の否定、反暴力だって言うんですね。要するに、民主主義っていうのはギリシャ語で言うと、デモスクリテスで、民衆の権力なんです。民衆が権力を持つときには、みんなで権力を持ったんだから、でも、みんなで政治をやるのは、まあ、直接民主主義っていうのもあるけれども、その中で何が大事かっていうと、話し合いでしょ？その中で殴り合いして、俺が、指導者になるっていうのは、こうなったら独裁者ですよね。そうですね。民主主義にならない。そこで話し合って、そしたらお前がやれ、お前がやれっていうような中から民主主義が生まれるっていうふうに考えると、暴力の否定っていうのが民主主義の根底にあるわけなんですよ。その暴力が否定された社会の中ではどうなるかっていうと、今まで暴力を使っていたものがゲームになるっていう。だから殴り合いがボクシングになる。とっつかみ合いがレスリングになる。太陽の奪い合いって言って丸いものを奪い合って、うわーって言ってたものが、これがラグビーになったり、サッカーになったり、フットボールですね。ホッケーになったりする。っていうような風になって、スポーツが生まれてきた。これね、この本で紹介してあった滝浩二さんのスポーツを考える。これを読んだここにもありますけどね。ありますか？ありますけどね。これはね、ショックでしたね、本当に。すごいと思った。この考え方以外にないだろうと。だからオリンピックなんかでね、オリンピック9選だ、
戦争反対だっていうよりももう、スポーツそのものの中に、その戦争とか暴力とかっていうものはダメなんだというような要素がスポーツそのものに入ってるわけなんですよね。だからもう日本で生まれたスポーツも考えてみたら、柔道っていうのがありますけれども、これも明治時代に嘉納治五郎が柔術から柔道を作ったわけですね。人殺しの技ですね。柔術って何かって言ったら、あれは人殺しの技なんですよね。戦場の中でこう相手を殺す技。だから柔術の大外刈りっていうのはね、こう足のかかとで相手のふくらはぎの下にあるツボを蹴るんですね。蹴ってもう失神するぐらいに蹴ってっていうのは、私、柔術の取材したことあるんですけども、ある先生がそのツボを指でこう、押すだけで、いたたたたたっていうぐらいのツボがあるわけですよ。そのいたたたたっていうツボのところを思いっきり足の甲で蹴った上で、頭から落とす。後頭部から叩きつける。これが大外刈りだったって。っていうのを、嘉納治五郎は、そんな危険なことはやめましょうと。足を払いましょうと。払った後で背中をつければ一本というルールを作る。要するにこれ暴力の否定なんですね。これをやったのがスポーツ化っていうふうに言えるわけで。要するにそれがなぜ生まれたかっていうと、明治時代の、まず明治天皇が五箇条の御誓文というのを出して、万機公論に決すべしっていう。要するに全ては話し合いで決めましょうっていうふうに決めたわけですね。これ民主主義になる第一歩ですね。こういう中から柔術から柔道が生まれたと同じように、世界の近代スポーツというものも全部民主主義が底辺にあって生まれてきたんですね。ですから今ではね、民主主義と違う国でもスポーツをやることはもちろんできますし、ルールができましたから。でも民主主義でない国からスポーツは生まれない。これは非常に大事なことですね。一回、ロシアから新しいスポーツが生まれるかって私、中国から新しいスポーツが生まれるかっていうのをね、新しいスポーツというときは、全地球に広がるようなルールのスポーツが生まれるか。これはサンボとかはね、ロシアから出てますけど。サンボはね、サンボはね、あれ、柔道で。そう、日本人から学んだやつだからね。非暴力化ですよね。そう。重量を逆に暴力に戻したっていうような感じだしね。それから、アメリカで生まれたのはやっぱり民主主義の中から反暴力の中で生まれてるっていうね。だから、スポーツっていうのが非常に暴力的な要素を含んでいることは事実で、スポーツによって体を鍛えて強い兵士を作ったりとか、兵隊鍛えたりってことはできるけれども、本当はその兵隊を否定する中から生まれたのがスポーツだと。これはね、これ初めて知った時は嬉しかったですね。私スポーツの、面白いからスポーツライターになったんだけれども、もう面白いだけでスポーツライターになってたのが、こんなに価値のあるものかと。スポーツってお前、ちょっとこれは、隅に置けないぞと。これはもっとすごいぞって。だから学校でもこういうことを教えるべきですよね。スポーツは民主主義の社会からでないと生まれない。オリンピックなんかでもオリンピックだから休戦しようっていうんじゃなくて、みんなでスポーツするのは民主主義社会から生まれたスポーツをやって、それは戦争反対という中でやるんですよっていうことをもうきちんと言った方がいいですよね。これをね、私はもう本当何年かな、もうスポーツライターって名乗ってから50年近く経つんだけれども、その中で発見した最高の発見ですね。本当、決して私が自分で発見したわけじゃないけれども、でも、こんな素晴らしいことをもっと広げてほしいと。スポーツはね、その一般社会より半歩先を行く社会だっ
っていう言い方もできると思うんですけど。ええ言葉ですね。ええ言葉ですけどもね、半歩後ろに行く時もあるのよね。ほんとね、なんか独裁者がね、こうまあ金メダル取ったら喜んだりとかね、もうん政治家がね、金メダル取った人にね、わざわざ電話かけたりとかね、えそんなことするのとちゃうでしょうが、とかいうね。まあアメリカも今ちょっとその危機にま訪れてあ、ありますけどね。ますね。だいたい、うんドジャースのね、選手をね、こう、あそこに大統領のホワイトハウスに招くのはアメリカのスポーツを世界に広げるために昔からやってたことですけど、大統領の個人の執務室に個人個人を呼んだのは、あれはもうトランプの、人気取りですね。あれはやる必要。まあ日本ではねほとんど報道されてませんけど、アメリカじゃかなり批判されてますね。いたドジャース側が。あの後に次の週がジャッキー・ロビンソンデーだったんですよね。はいはい、そうですね。で初の黒人選手ですね、メジャー。初の黒人選手。つまりその多様性を認めないその一番偉い人の大統領のところに行って次の週にジャッキー・ロビンソンデーをやるっていうドジャースはどうなんだっていうのは向こうの、ニューヨーク・タイムズも批判してましたね。本当に。これね、すごく面白いんだけど、ドジャースのね、監督がね、これだけ多様性のあるチームを招いてくれてありがたかったっていう言い方。これはね、私は日本、ロサンゼルスタイムズの文章で読んだけど、皮肉なのかどうなのかね。皮肉ですね。ジャッキー・ロビンソンデーの時に、デーブ・ロバーツ監督は12分間の記者会見中、ずっとなぜホワイトハウスに行ったのかっていうことを説明したらしいですね。つまりそれだけ批判されていたっていうことらしいですね。それとちょうどホワイトハウスに行く時からロサンゼルスタイムズなんかは、ちょっと危惧してましたね。危険な、ニュースを。大谷が傷つかないかとか、ドジャースが傷つかないか。まあ、それこそね、トランプよりもね、女性の候補の方を倍近い得票数を入れたカリフォルニア州ですから。ですから、まあそういうふうになるんでしょうけれども、まあ、それはさておき、スポーツは民主主義から生まれた。これだけはもう皆さんに知っておいてほしいなと思います。はい。じゃあ、そういうことでよろしいでしょうか。今回は。はい。じゃあ、ありがとうございました。次回はですね、このシリーズ、スポーツは教えてくれるのエピソード2、日本人はなぜ野球が一番好きなのかということについて、コメンテーター玉木正之さんとともにお送りします。それでは皆さん次のエピソードでお会いしましょう。さようなら。